今日は11月25日チャンネル登録者数が残り30万人で1000万人ですっていう動画を出した日です。さっきまでテンション上がりすぎてめっちゃ叫んでたんですけど、ちょっと一回太陽見てください、ね、やばい、いや、すごい、あ、来ました。わお、おー、クレイジーカールヒット、やった。いやいや、確かないんですよ。今39度3分出ております。ちょっとやらせだと思われたけど、脱ぎますね。なんもないでしょ、いきますよ、いきますよ、いきますよ。何も入れてない状況で測るのがやっぱ正しい測定値だと思うので。39度3分。はい、こんにちは、皆さん、はじめしゃちょーです。残り30万人で1000万人頑張るぞって叫んだ瞬間、39度超えの熱が出てしまいました。笑えないぐらい寒気がすごいです。もう普通に体の限界すぎて、いろいろ準備してもらったんですけど、なんか僕、年に3度ぐらい超高熱の熱が出て倒れる癖がついてて、もちろんちょっとコロナの可能性もゼロではないということで、一旦しっかり様子を見て、お部屋から出ないようにしておりますが、心当たりがはっきりあります。心当たりがはっきりあります。最近サウナにハマりすぎてて、あ、今年のサウナオブザイヤーに受賞されました。よろしくお願いします。昨日もサウナ行ったんですけども、いつも行くサウナがめっちゃ温度が高いんですね。超高くて、体が超熱々になるから水風呂超余裕で入るんですけども、そのサウナ24時以降、なんかすごい熱くなくなっちゃって、完全に熱々ではないんですけども、水風呂に入って、それがラストセットだったんで、水風呂でキンキンに冷えたまま、そのまま上がってしまいました。あ、俺こんな饒舌に喋ってますけど、今39度3分ありますから。いやいや、お前お風呂入ってから上がると思うんですけども、聞いてくれ。お風呂の近くにくっちゃべってた大学生が4、5人いた。あいつらのせいで俺は入れなかった。さすがにペチャペチャ喋ってる人の近くに行きたくなかったので、僕は水風呂でキンキンに冷えたまま上がってそのまま帰ってしまって、脱ぎれてしまったという状態でございます。ここで一つ言わせていきたいが、おい、サウナでペチャペチャ喋ってる大学生。この人間のクズか！お前らサウナじゃねえよ！もうサウナ名乗るな！そして来るな！人に迷惑をかけるな！目標って文字も読めないのか、このバカ大学生め！文字を読め勉強してから来てください！ピッ！こう見えて39度出てます。もう一回測ってみようか。いきますよ。結構冷えピタ一つで結構変わるんですけど、コロナの可能性もあるんで、誰も家に入れてないんですけども、ほぼ確実にそれです。自覚あります。寒かったです。今日朝起きてから寒気がしました。上がった。明日まで熱が続いたらちょっとさすがに PCR 検査とか行ってきます。一応ワクチン2回打ってるんで、コロナになっても軽症になるはずなんですけども、どう見ても重症。そしてくっちゃべってる大学生たちのせいで僕が今こうやって風邪をひいている。ちょっと頑張って下におります。あまり伝わらないと思いますが、とうに限界です。何がすごいかって、今は寒気だ。見てくれ。かわいいだろう。さあ来たぞ。ここで何をしようかというと、熱が出た時に人の体には冷やさなければいけない場所が何個かある。一つは脇。ここが熱がよく排出されるところだ。ここを冷やすことによって体温の低下につながるかもしれない。もう一つは首だ。ここも冷やした方がいいって言ってた、誰かが。あとはおでこ。もう一つ大事なのは、男は高熱すぎるとここのなんかその生殖器官がダメになっちゃうらしいから、結構パツパツのやつを履かない方がいいと思われる。こんなところで枝毛が立たれるのは、ごめんなさい。味覚嗅覚も問題なし。ただ可能性は絶対消したくないので、ちょっと明日収まるまではおとなしくしてようと思う。とりあえず、解熱剤飲みます。1回2錠。失礼します。じゃあ寝る準備にかかろうと思う。こういう時看病してくれる女の子がいたら、俺は ANI を使いたい。ちょっと寒いので着込みます。こういう時に役立つのが人をダメにするゲーミングウェア。これで全身温められ。チンコも温められるのか。これ、チンコも温められるのか。それは、ダメだ。ちょっと獅子は、獅子は獅子します。ちょっとこんなところで俺の将来を潰すわけにはいかない。これでしっかりととりあえずチンコ周りは冷やした方がいいです。マジでこれおすすめなんで。あとは部屋をあったかくしてひたすらに眠るだけだ。あと汗をかいた方がいい。結構熱出ること多いんで、こういう時マジでうまいんですよ。で最後に温度だけ測りますね。これが今日の最終結果だ。うまい、うまい。もうダメだ。まあまあまあ、みんな慌てるな。なんで熱が上がり続けるかって理由は簡単だ。俺が動画を撮ってはしゃぎ続けてるからだ。寝ます。おやすみなさい。やばい、普通にやばいぞ。これは普通にやばい。頑張んなきゃいけないって時に、いや逆に年末で高熱が出るよりマシか。今高熱が出てよかった。悪魔的にあったけえぜ。みんなこれがコツだ。温めるのは大事なんですけど、
温めてはいけない場所、冷やした方が熱が下がる場所があります。そこをしっかりと冷やしつつ発汗、汗をかくのが大事です。知らんけど、おやすみなさい。あ、11時です。巨人だ、巨人が来る。いいかお前ら、 YouTuber っていうのは熱出たぐらいで休んじゃいけねえ。まあ、進撃の巨人を毎日出してるから23時だけは絶対行動しなきゃいけないんだ。よし、水分補給。暑い時にいかに水分取って汗をかく、発汗が熱を下げる最大のポイントです。中間報告だ。熱が出てから1時間経った。横になってるだけでどう変化してるのか見てみよう。さすがにもう嘘をつくなんて思わねえよな。39度4分。今のところ変化なしだ。つまんな。おやすみ世界。つらいよ。おまえが。おはようございます。朝になりました。ちょっと体温がまだ分かんないんですけど、一回測ります。これで下がってなかったら俺はもう終わりだ。頼むよ、ちょっと明後日からまだ仕事いっぱいあるから。はい、37度5分。寝ます。はい、どうもはじめ社長です。PCR 検査も受けてきて無事陰性だったので、コロナの可能性はかなり少ないと思います。なんですけど熱がね、ちょっとまだ下がんなくて、ちょっと普通にやばいよね。結構もうちょっとほんとマジ働きすぎた可能性もある。まあサウナ熱が悪いんですけど、ちょっと皆さんも季節、今気温が変わりやすいタイミングなんで、マジで気をつけてください。俺みたいにならないように気をつけてください。それで最後体温だけ見せて終わります。俺の予想はね、38度8分。39度。病院行ってきます。